US ブルース、そして I'll Let You Know、 シーダー・ウォルトンさんのオリジナル2曲続けてまず聴いていただきました。その今度の曲は Dear Ruth という曲で、これはルースさんというのは最初にウォルトンさんにピアノを教えてくれた先生、もう一つ言い換えると彼のお母さんだそうです。もちろん作曲はシダー・ウォルトンさん。 Dear Ruth。
シダー・ウォルトンさんのお母さんのことをイメージした「Dear Ruth」でした。今度もウォルトンさんのオリジナルですけれども、少し味付けが変わってきそうです。フィエスタ・エスパニョール。